さあ、皆さんどうも、こんにちは。サイクルモード大阪、いわき、福岡、そしてね、名古屋と、あちこち飛んでいる私ですが、明日からですね、台湾に行ってきます。台北サイクルショーっていうですね、台湾版サイクルモードみたいなものがあってですね、そちらに今回ね、行ってきます。台湾のサイクルショーっていうのはめちゃくちゃでかいです。正直一日じゃ回りきれないレベルの大きな大きな自転車のまあ展示会なんですけども、今回それにですね初参加していきたいと思います。参加するにあたってですね、いろいろな方とコネクションを取ることができてですね、お邪魔させていただくことになったんですが、そちらの動画はねしっかりと上げていく予定ですございますが、今回は後ろにね荷物たくさんありますね。海外旅行のパッキングをですね、かっこ自転車版レンタサイクルしない版をですね、せっかくなんで記録がてらねご紹介していこうかなと思います。今回もツッチーと一緒にやってるディスカバーライドとしてですねメディアワークとしていくんですが、自転車旅というよりかはその規模のデカさと最新のね、情報っていうのをですねいろいろ仕入れに行きたいと思います。それでは早速ね紹介していきます。台湾に行く時のパッキング紹介でございます。ででん、こんな感じでねちょっと一応まとめましたが、一個一個ねちゃんと見せていきたいと思います。今回ね台湾どれぐらいの行程で行くかというと、今日の夜羽田空港に全泊して4泊5日全泊ありでね今回行きたいと思います。実際台北省だけじゃなくて、その後ね台湾のツアーもちょっとね自転車のツアーですね、参加しようと思ってますので、自転車も実際に乗ります。なのでそのあたりも込み込みで、ちょっと他のパッキング動画とは若干自転車寄りなんですけども、ふーん面白いじゃんっていう感じで参考程度に見ていただければなと思います。じゃあ早速右からやっていきましょうか。今回バイクはレンタルできるんですが、ヘルメットはね自分の持ってきた方がいいかなと思ってヘルメット持ってきます。今回はねジローのヘルメットを持ってきます。ジローのヘリオスですね。僕の中ではかなりバシッとハマってるお気に入りのヘルメットですね。そしてこちら手前からいきましょうか。この中にはこれですね、今回は MacBook Air、まあなるべく軽い状態でね持っていきたいので PC のバッグ持ってきます。まあ Chrome のね結構頑丈なやつでございます。この中には下着とか、まあそういうですね濡れてしまったものなど、他のものを濡らしたくないな、匂いも移したくないなっていうものに使うバッグになります。カフェドのねバッグなんですけども、これカフェドのウェアを買うとですね漏れなくついてきます。この袋の中にカフェドのウェアって入っていて、ジップロックみたいな感じの素材になっていて、非常に可愛いんだけど、さらにパッキングとしても使えるっていうんで、よくよく利用させていただいております。これ非常にいいです。今回ね台湾春に行くんですが、言うても25、6度という結構暑いです。で湿度はやばいです。 80% とか 90% とか、もう水の中じゃんっていうぐらいですね、とにかく蒸れ蒸れの環境でございます。こちらがねパッキングの内容になってます。上半身のですねインナーが2枚、そしてパンツが2枚ですね。これはまあ現地でちょっとこうホテルなんかで使うゴムですね。朝ストレッチしたりとかウォーミングアップみたいな時する時によく使ってます。そしてコンタクト入れてます。見てわかる通りかなり余裕はあります。これなぜかっていうと、結局ね帰りはねかなり膨らむし、追加で何か入れる可能性ねめちゃくちゃ高いんですよ。この辺は少し余裕を持って帰りに増えることを想定しております。そんでもってこちらですね、これめちゃくちゃ使ってます。超気に入ってますね。楽天のランキングでも1位になってるようなトラベルポーチっていうのかなっていうものになります。この中に洋服関係が全部入ってます。かなりね圧縮されておりますけども、圧縮袋チックな用途としても使えます。しかもこれのいいところは値段も安いっていうのがいいところですね。洋服詰めまくるとどうしてもねきつくなるんですよ。そういう時に真ん中をこうねグーグーグーとやるとですね、ちょっとだけ拡張できるんですね。さらに大きく広がるということで、旅行者のことがよく分かってる。だいたいさ最初入れる時は綺麗に入れられるんだけど、帰りってぐちゃぐちゃになってさ、行きよりも荷物多くなると思うんだけども、まあその辺よく分かってますね。半分半分でセパレートになっております。ナンガのウェアですね。今回の工程の半分が雨予報なのでレインジャケットを入れてます。オーロラテックスの実力をね確かめてみようと思って、あえてねパッカブルな感じじゃなくてガチガチの雨装備のやつで来ました。ほんでもってここにですね今回の旅の工程のウェアが入ってます。はい、こんな感じですね。アピドラのバッグですね。レーシングシリーズのトレランザックみたいなやつですね。これは現地でのちょっとした行動プラス撮影機材とか、入れたりするのに使います。でですね靴下ですね、普段履き兼ライド用の靴下が、まあ、2個ですね。下着がもう1個出てきましたね。これもライド用として使う下着ですね。
カフェドの下着でございます。で、現地で着るですね、 T シャツタイプのウェアですね。かなりカジュアルなやつです。ジャージじゃなくてカジュアルめのロンティータイプのジャージでございます。今回現地のツアーは何百キロも走るわけじゃなくて、かなり緩いです。上りではあるんですが、20キロぐらいのツアーにはなるので、かなりライトな感じでね、行きます。で、パンツね、早くちょっと僕もカフェドも欲しいんですけども、肩紐のないタイプのギブショーツですね。これはですね、デマルキのものでございます。一応ね、パッドもついてるようなやつですね。この辺はライド関係のウェアで、これはライド兼現地での行動用のレインジャケット。まあちょっとシャッシャなんだけども、バフーとリンネさんのコラボ T シャツですね。 T シャツが1枚と2枚ですね。そしてパンパンですね。これめちゃくちゃ使ってます。これカフェドのランニングパンツなんですけども、かなりよくできてます。サイドにポケットがついてたりとか、背中にもジップポケットがついてたりとか、もちろんね、普通のポケットもついてたりとか、収納力の高いパンツで、シャカシャカでコンパクトになってね、気に入っております。これめっちゃ好き。一応もう一個ね、短パン用意してます。これはチャリ&コーの短パンですね。まあ、どっちかというと私服寄りです。もう使いすぎて、履きすぎて、だいぶね、味がついちゃったんですけども、これはこれで一応ね、持ってきます。現地暑いんでね、基本的には T シャツスタイルで間に合うのかなと。万が一寒かったら、これを着るって感じかな。これで全部でございます。なんで、普段着用、ライド用と、で、まあ、上着といったような仕組みでございます。これらをこの中にしまうわけですね。はい。こうやって分けるじゃないですか。ね。よいしょ。そして、まあ、いわゆる私服ですね。ね、現地での行動用の服ですね。ジャケットはあえて出しております。埼玉、東京、関東まだまだちょっと寒いんですよ、夜は。なんで普通に僕これ今着てますけど、これとこのシャカシャカのパンツと、まあ、もちろん靴下も含めてですね、着替えとして持っていきます。夜にちょっと全泊しに行くので、寒いのでこれを着ていくといったような感じですね。なんで今着てるものも全て含めて、旅行の装備としてね、せっかくなんでも着ちゃいましょうかね。ほんじゃ、で次ここですね。この中にですね、機材ががっつり入ってます。機材とか充電関係とかがっつり入ってます。ピークデザインのカメラキューブというものになります。もう大好きです。ほぼ信者化しているピークデザインでございます。このね、この辺もピークなんですけども、カメラバッグのインナーバッグとしてね、出していて、非常によくできている。本当によくできてます。こうね、持ち手もついていて、ピークデザインのリュックであればしっかりとね、引っ掛けてこう固定することもできるような仕組みになっております。はい、じゃあ開けてきます。こちらはですね、ぐーぐーと開けるとこんな感じになっております。半分だけ開けるとか、ちょっとだけ開けるとかいうこともできる折り目がついてるんで、非常にね、この辺もね、よくできてますね。はい、じゃあ見せていきます。まずはこっちからいきましょうか。カメラでございます。カメラはですね、α7S3 を持っていきます。動画機としては非常に優秀で、僕のお気に入りです。これにいつものお気に入りの G マスターの 24mm ですね、の F1.4 をつけております。ここにですね、僕がお気に入りのこの西の ND フィルターをつけております。ここにまたピークデザインで申し訳ないんですけども、ピークデザインのカメラストラップですね、を持っていきます。この中にもクシャッと入れちゃう。で、これ、まあ、現地の、ね、汚れとかついちゃった時に、ね、落とすための、シュッシュですね。レンズにのホコリとかを飛ばすやつですね。これはですね、エアロフィットですね。ホテルとかでね、呼吸のトレーニングとかするために持ってきます。今年一応、ヒルクライムレースも出ようかなと思ってるんです。できることはやろうかなと思って一応持ってきてます。これはインスタ360の自撮り棒ですね。ビヨンと伸びるやつ。非常にお気に入りでございます。こんな感じ。で、こっち行きましょうか。ここにはですね、マイクが2個入ってます。タスカムのマイクですね。DR10L っていうやつですね。乾電池式で、はい、現地でもすぐ調達できる。で、即充電マックスになるっていうですね。非常に優れてます。これを、僕用と土用で今回ね、用意してます。で、こちらもマイク。今ね、ついちゃってるんですけども、ソニーのね、紙マイクをね、この中にしまうようで入れます。こんな感じですね。これがここに入る。まあ、これがインスタ360の RS ですね。1個入れてます。ここね、はい、ちょっと浮いてるでしょう。ここがまずね、ピークのよくできてるところなんですよね。これね、下に行っちゃうとさ、取り出すの大変じゃん。ピークはそういうのもよく考えてるのよ。こんな感じでちょっとね、浮かせることのできる仕切りがあるわけなんですね。よくできてます。この辺がカメラ。で、こっちに行きましょう。これ、アピドラのバッグですね。お気に入りのアピドラのレーシングシリーズのトップチューブバッグになります。
これは現地で借りたレンタサイクルに取り付けるために持っていきます。開けるとですね、これはツッチに撮ってもらうためのカメラですね。リコーの GR ですね。そして和風のエレメントロームですね。もうこれ素晴らしいのがね、無料でほぼ世界中のマップをダウンロードできます。当然台湾もダウンロードしてマップ入ってます。安心です。でこっちにもインスタ360のマウントと、これはピークデザインの胸にパチンってつけるためのマウントですね。これも入ってます。とりあえずこれこの中にまとめて入れてます。実際ですね、これ全部取り出してこのインスタ360の自撮り棒をスッと入れるために使うケースになります。これをねこっちに入れちゃうと細かいのが全部ねバラバラに入っちゃうので、あえてこれはこっちという感じでね入れております。スッチーはもうつむりさんのカメラ講座で超レベルアップしたと思うのでね、インスタの写真とかね楽しみにしててください。で次こちら、この中にガジェット系全部入っております。パカッと開けるとこんな感じで入っております。じゃあ下から見ていきましょうか。これはですね、マイクロ SD とか SD カードとかいろいろ挿すこともできるですね、アンカーの USB ドックかな、ケーブル関係 USB Type-C A からの C、 Apple Watch Ultra を充電するための充電器で、これは CIO の充電ですね。これで 100W ぐらいまでいけるやつですね。 MacBook Pro も充電いけちゃう、めっちゃコンパクトで USB Type-C のコンセント 1,2,3 で A が1個って感じですね。これが iPhone の充電用、そしてこれが C2C ですね。僕は結構やっぱ機材が多いのでいろいろとね充電しないとやばいのでいろいろ持ってきてます。でこちら GR のバッテリーですね。でそれを2個連続で一気に充電するためのサードパーティーなんですけども充電器になります。 USB Type-C と B に対応しているやつでございます。安くていい感じです。これでこれは同じく α7S3 用の充電器ですね。同じように Type-C が使えて2個同時充電できるやつですね。これも大変重宝しております。そしてこれはインスタ360の充電器ですね。これですね、2個充電できる純正のやつでございます。とても便利ですね。でこれも USB Type-C ですね。これらをなんかまあうまいことぶち込むとなんかいい感じにはまるという感じですね。で上ですね、上の部分見ていきましょう。マイクロファイバーとりあえずなんか入れてます。でこれはカムリンクですね、と HDMI to HDMI かケーブルですね、短いやつ。現地でもしかしたらライブ配信するかもしんないなと思って一応持ってきてます。これだけでねライブ配信できちゃうのすごいよね、高画質でよ、しかも。てな感じで、これがガジェットボックス、これだけで充電関係オールオッケーっていうですね、よくできてるよね。ちなみにケースは GoPro を買った時についてきたケースですね。ほんでもってこれじゃーん、こちらはですね、今度ね、いろいろご紹介できればなと思いますが、インスタグラムでもね、軽く見せた、栃木のね、山系のショップが作った、これ、ヌラックっていうのかな、非常にバックパックが有名なメーカーさんでございます。これは現地での、ちょっと買い物とか、飲みに行く時とか、そういう時に使う用の、まあ、ボディバッグってやつですね。はい、そこそこね、収納力もあって使えるかなと思って、一応今回持ってきます。これでですね、撮影機材セット全部になります。これをしまうと。横にもね、ジップがついていて、こう開けるとですね、一応一眼がスーッと出せるようなポジションにはしております。反対向けると、こんな感じで、ガジェットボックスがすぐ出せるように、充電とかさ、突然したくなっちゃう時とかあると思うので、こういうのを用意しています。これ1個忘れてた。ここにね、SD カードボックスですね、入れております。容量がいっぱいになっちゃった時とか、用に一応ね、いろいろ詰めております。これはエレコムのやつですね。こんな感じ。とまあこんな感じでね、めちゃくちゃいっぱい持ってきてるんですけども、しっかりと仕分けすることで分かりやすくまとめてます。とにかく僕は分かりやすくが最優先でやってます。これは現地あとライドで使うためのサングラスですね。カジュアルな見た目のやつにしてます。こういう感じ。ノーズパッドがないのが特徴で、こめかみとここで支えるサングラスですね。もうつけてないみたい、最高なんですよこれ。でこれらのものをどんなバッグで持っていくかというと、こちらでございます。クロームのワルシャワ 2.0 ですね。55リッタープロメッセンジャーが使うような、いわゆる大容量のリュックでございます。なんでこれ使うかというとですね、まずクロームが好きっていうところと、やっぱり自転車関係のねことを僕 やっぱやってるので、こういった部分もカルチャー的なところも含めて自転車と近いものを、ね、使っていきたいなっていうのもあって、これにしております。じゃあ早速これ入れていきたいところなんですが、ここワルシャワめっ
ちゃいろいろついてます。はい。何が入ってるかね、すでに入れてるので、このあたりもご紹介していきます。ワルシャワね、ガバッと開くとですね、まあ、こんな感じになってます。まず横、ボトル入れてます。サイクリング用のボトルでございます。水筒兼ライド用のボトルで、ちょっともうね、捨てても最悪いいかなっていう汚いやつをね、持ってきております。一番上に刺さってんのは、お守りとレンズペンですね。現地でレンズを掃除することもあると思うので、レンズペン常にこれは入ってます。そしてマイクロファイバー。ここガーッと開くと、ここに貴重品関係この辺に入ってます。パスポート、鍵、AirPods Pro、一応ね、マスク、で、財布、名刺、あとメガネ、コンタクトが取れちゃった時用のメガネとか大事ですよね。で、名刺がまた出てきた。台北省で俺どんだけお名刺配るつもりだよっていうね、すいません、ちょっとね、変なところが出ちゃいましたけど。まあまあまあ、こんな感じで基本貴重品関係をここに入れてます。他にもね、ワルシャワはね、いっぱいポケットがあってね、とても使いやすいんですが、ここが結構メインで使ってますかね。後ろの部分ですね、クロームと書いてありますけども、僕たまにね、やっぱりね、頑張りすぎちゃうとね、腰痛くなっちゃう時があるので、この下にですね、湿布を入れてます。この湿布をいつも出張の時は持っていくようにしてます。万が一痛くなっちゃった時に、はい、貼って、なんとか乗り越えるっていうですね、ためですね。他にもなんか軽く怪我しちゃった時用の絆創膏とかをね入れる場合もあります。ここ開くとですね、 iPad を入れてます。現地でね、原神やらないといけないから、私ね iPad はね忘れないようにいつも入れております。でね、ワルシャワのいいところはまあこういう感じになっていて、良くも悪くもメッセンジャーバッグらしいですね。ガバッと仕切りなしのタイプになっております。まあこれが好きな人もいればね、もっと仕切りがついてる方が好きって人もいっぱいいると思いますけども、僕はこれが結構好きです。ライフスタイルがもうしょっちゅう変わるから、で仕切りとかね、ここに何を入れるっていうのね、あんまり自分に合わないパターンも結構多いので、であれば自分が好きなようにできるこういうねインナーバッグで、その時のシチュエーションによって変えられるようにするのが僕的には好きだということで、ワルシャワのバッグはこんな感じになってて、ターポリンっていうのかな、防水性のあるインナー、そしてベリベリーってやるとですね、普通のですねコーデュロイの素材のものと2層式になってます。なんでライド中に雨降っちゃった時なんかはこっちに入れてですね、濡れたものと分けることができるっていうですね、ちょっとしたいい機能があります。特にね、自転車乗る人はね、汗かいたりとか雨で濡れちゃうこととかあると思うんですけども、他のものが濡れないようにちゃんと仕分けることができるっていうのが、クロームはね結構ほぼほぼそれ全部採用してるんですが、とてもね気に入ってるところでございます。早速入れていきましょう。このクロームの 55mm とこれの相性がまあいいんですね。ミラクルフィットしちゃうわけなんですよ、これ。現地で僕、触って確かめて、ぴったりハマることを確認してやってます。収まりがいいでしょ？で、さらにガジェットボックス欲しいときは、ここからガジェットボックスを出せばね、すぐいけるってことですね。とても個人的には気に入った仕様になってます。なんでピークのデザイン買っとけじゃんって言葉が飛んできそうですけども、少しお待ちください。ここに、まあ、ウェア、洋服関係も入れときましょう。少しね、前に余裕があるので、前に入れてもいいし、このセパレートのこの部分にも入れてもいいし、まあ、何でもいいんですが、今回は余裕が前にあるので、前に詰めちゃおうかな。PC ですね。PC が背中ですね。ほんでもって、下着関係ですね。これも少しちょっとコンパクトにして、ウェアのところにちょっと一緒に入れさせてもらおうかなと思います。で、ヘルメット。と、まあ、こんな感じでね。割とこう収まりよくいきましたね。サングラス入れるの忘れちゃった。サングラスは現地で多分すぐ使うから、この辺にでもちょっと入れときましょうか。ここにもポケットがちょっとあるんですよね。でまあ絞ることができますね。余った紐はちょっとこんな感じでよいしょってやってあげればね、こんな感じでしっかり収まりました。でここにスマホのケース入れるようにしてます。腰ベルトがないので、少しね、重さをね、感じるなーって時は、やはりこの胸のチェストベルトを入れると、だいぶ楽になりますね。背中は結構、ね、濡れ防止のものがついてるというような感じですね。で、なんでこれ、僕がわざわざクロームやってるかって言ったら、カルチャー的な部分はもちろんなんですけども、現地で出張するとき、ほぼ必ずお土産買うんですよ。それは食べ物だったり、家族へのお土産とか、おじいちゃんおばあちゃんへのお土産とか、自分にもお土産もそうですね。めっちゃ買ってくるので、クロームだと、ビヨーンって伸ばせるんですよ、ここがね。イレギュラーなシチュエーション、物が増えた場合でもですね、無理くりこうやって伸ばすことができて、これこう挟み込むことができるんですね。ガシャッガシャッと。なので、想定外のシチュエーションに出くわした場合でもですね、持ち帰ることができるといったようなところ
ところが僕は気に入っておりましてですね、上までしっかりジップがしてあるやつっていうのは想定外のシチュエーション以上のことは難しいんですよね、やるのがね。クロームはそういうの結構できちゃうのがメッセンジャーメーカーらしいですね、ところかなと思っております。これですね、やろうと思えばですね、ホイールなんかも運べちゃうんですよ、これ。現地でだから、ホイールとか欲しくなっちゃったら、やろうと思えばできるんですよ。こうやって、こういうのを、ビヨーンって伸ばして、ビヨーンって伸ばして、こんな感じでね、でパチンとやって、下もね、もちろんついてるので、でっかいその荷物なんかをガチャンとこう、固定することもやろうと思えばできます。まあそういうちょっとこう、ざっくりな感じだよね。メッセンジャーらしいですね、アメリカンなこの考え方っていうのが、やっぱりこう僕も結構好きですし、万が一の経験はまだ僕はないですけども、まあそういうのも含めてですね、やろうと思えばいけるっていうのが気に入って、これも使ってます。はい。背負ってみましょう。そしたらね、背負ってみるとですね、こんな具合になって、パチンとするとかなりね楽にはなりますけども、で肩紐の調整なんかはな自分の好みでやればいいと思いますが、まあ正直かなりね大きいです。55リッターなんでね、正方形な感じ、イメージで言うとウーバーイーツとかフードデリバリーのボックスに形は近いのかなと思います。乗車姿勢だとかなり楽っすね、これね。ここにこうねスマートフォンなんかを入れることもできるというような感じですね。この辺はオプションで売ってたりはしますね。これまた別のケース入れることもできます。ということで、こんな感じの装備で台北省をね、今回行っていきます。いろんなものをね、面白いものを撮っていこうと思ってますので、楽しみにしててください。もしもね、面白かったと思った方は、ぜひね、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。では、行ってまいります。